環境のためといえば何でもありになってしまうんでしょうか。環境のためにレジ袋を有料化し、今後スプーンまで有料化されていく見込みです。あまり知られていませんが、いや誰でも知ってると思うんですけど、今環境のために電気代も年々上がってるんですよ。もうすぐ新年度になりますが、さらに負担は増えていきます。太陽光や風力などを普及させるため、再生可能エネルギーの電力は国の制度で大手電力会社による買い取りが義務付けられ、その費用の多くは電気料金に上乗せされて国民が負担する仕組みになっています。経済産業省の発表によりますと、新年度令和3年度の上乗せ額は前の年度より3200億円余り増え、全体でおよそ2兆7000億円に上ります。電気の使用量が標準的な家庭の場合、年間の上乗せの負担は1万476円となり、今より1188円値上がりします。年間の負担額が1万円を超えるのは初めてです。新たな負担額は今年5月に検診される4月分の電気料金から反映されます。ちょっと勘違いしてしまいそうな内容なんですが、一般的な家庭で毎月1000円増えるんじゃなくて、年間で1188円増えるっていうことですね。その負担増で年間の負担額が1万円を超えるという話です。というか、すでに1万円を超えている家庭って結構あると思うんですよね。僕も過去の電気料金調べてみると、もうすでに超えてましたよ。負担は今後まだまだ増えることが予想されていまして、2030年頃にはさらに 1.5 倍になるとも言われています。この制度って民主党政権の時にできたもので、本当やめてもらいたいですよね。というか、最初に大盤振る舞いしすぎたんですよ。太陽光の買い取り価格は当時のヨーロッパのおよそ3倍でした。やりすぎ。この分野には多くの外資系企業も参入しています。そして国民負担のお金がそういう企業に流れてるわけですよ。なんとも言えぬ気持ちになります。環境といえば何でもありなのか。こういうのを称賛してるのって環境について意識高い系だと思うんですよ。そういう人って一定程度経済的な余裕がある方なんじゃないでしょうか。もしくはそれを推進することで利権を得ることができる人たちですね。環境は大事なんですが、そのために負担がどんどん増えていったら困るのは家計が厳しい人たちですよ。だからバランスを考えて政策を考えていく必要があります。こんなの実質増税みたいなものですよ。どんどん負担ばっかり増やしやがって、環境免罪符に何でもありにしてはいけません。電気代高いですよね。まあ、それでいて脱炭素でどんどん電気代上げていく。だからもう原発をね、早く動かせる環境を作る、これが大事だと思います。というところで今日は以上です。チャンネル登録もぜひお願いします。